小倉優子さんが早稲田合格レベルを突破。本当にそうなのか、センター試験でどういう年だったかっていうと、大文字と小文字ごちゃ混ぜでなんだこれっていう感じだったんですけどね。いやだからいけるわけないでしょう。そうで始まりました、おもちゃチャンネル。さあ今回はですね、 100% アピールちゃんのですねスペシャルで、大倉優子さんが早稲田合格レベルを突破おめでとうございますということでですね、そのことに関してね、早稲田一筋早稲田合格塾のね平さんに聞いてみたいと思います。番組ではね、単語255覚えられました全部わーってやってて、まあそちらの英単語もまあ皆さん見てみてですね、どう思うかが、まあターゲット1900やってるみたいですね。一瞬映ってましたし、1900語覚えたいって言ってたんで、で2週間でね200語覚えました、全問正解です単語テストっていうので、まあ、それ本当素晴らしいことです。受験生とかね見てるとね、おいおいおい200語2週間ってどういうことだよってなるとは思うんですよ。もちろんね、そんなの2日だろ200語なんてっていうね、いうふうに思う人もいるとは思いますけど、まあ働きながらですから大変なことですよ。それで全問正解したら素晴らしいことだと思います。で現代文に関してはセンター試験のね2019年の問題ですね、やってて、まあ早稲田合格突破レベルは7割ですって言って、でまあ、35点ですね、50点中の評論だったんで、でそれを超えましたっていう感じになってて、早稲田合格レベルですっていうので、果たして本当にそうなのか、ちょっとね早稲田合格塾の平さんに聞いてみたいと思います。はいどうもこんにちは。なんだよそれ。大岩先生、はい、はいどうもこんにちは。夜遅いからさ、夜遅いからね、元気出していかないと。だって、はい、何でしょう、 100% アピールちゃん終わってからじゃないと TVer で見れないんで、やっと見たので、見てるんですね、偉いわ。いやいや、あなたこそ雑誌でねインタビューに答えてるのに見てないってどういうことですか。全然見てないです。だって僕の生徒じゃないもん。だってゆうこちゃんなんか女性セブンかなんかでしたっけ、答えてたの。そうですね、それだったと思いますけど。無理だろうみたいなこと言ってたんですが、さあ2019年のですね現代文の問題、はい、あれって評論難しいんですか。いやあれね、まあ難しくないです、うん、センター試験の平均点っていうものが、まあ、歴代必ずちゃんとあるんですけれども、はい、2019年のセンター試験ってどういう年だったかっていうと、はい、過去20年の中でもかなり簡単めな年だったんですよね、平均点ね。なるほどなるほど、うん、だからまあおそらくだけど、ほらいきなりさ死んじゃうようなさ平均点の年やらせてもちょっと仕方がないから、うん、だからある程度選んで2019年っていうことでやらせたんでしょうね。あびっくりした、やらせなんでしょうねって言ったのかと思った。違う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 怖い怖い。平均点が2019年は 121.55 なんで、はいはい、まあまあこのぐらいの平均点だったら非常にセンター試験の難易度としてはまあこんなもんじゃないっていう感じ。なんなら簡単めなぐらいですよね。平均点がここまで上がる時っていうのは特別現代文だけが難しいってことはありえないんで、実際何より小倉優子さんがあの出来を叩き出せてるっていうことが何よりの証拠でしょう。そっち怖い怖い。いやいやいや、ね、よく頑張ったと思いますよ。まあ一問だけ間違ってたっていうことなんですけど、ね、素晴らしい出来だと思います。やっぱ彼女もしかすると勉強センスあるかもしれないですよね。おお、それは良かったじゃないですか、うん、本当に。だって週15時間とかで現代文で難しいですからね、センター試験で一発ってアグレでもすごいですよ。もしかしたらもっと勉強やってんじゃねえかって思いますよね。勉強してないしてないって言ってるやつほど信用ならないってあるじゃないですか、はいはいはい、あのパターンで実はめっちゃやってんじゃないかなと思っちゃいますよね、この出来見るとね。仕事をセーブしてるって言ってましたもんね。あちょっと待ってよ、もしかして雑誌の人に裏話話してないですよね。大丈夫ですね。あなただってテレビ局関係者いるじゃないですか。あ、うん、話さないです身内に。話せないだろ。で英単語もやってたんですけど、あれ動画に出てたリストは大文字と小文字ごちゃ混ぜでなんだこれっていう感じだったんですけどね。逆にどっから持ってきた。本当に合ってるのか。そこまでしなくてもいいじゃないですか。間違ってるのに丸がついてるみたいなこと。一応あるの、うん、間違ってるとは言えないけれども採点する人によっては罰にするものはある。例えばサブジェクティブが主観的って書いてるんだけど、うんうん、一応主観的なって書かないと罰ってする人はいる。そういうことか。僕は罰にしないんですけど、こういうのってする人はいるんですよ。だからネガティブのところはちゃんと否定的なって書いてあるのに、ここ主観的に何しないんだな、はい、まあ一個ねおかしいのがあるんだよね。サブスティテュートとサブスティテューティッドが2つ載ってんだよね、から見るには。で片っぽが代用するで、もう一個が置換するになってんだよね。サブスティテューティッドだったら置換されただと思うんですけど、なんかもう置換する、置換されたってもうなんか平さんみたいなやつ。うーんっていうね。なんでこの2つの単語こんな風に載ってんだろう。いや難しいのも載ってんの。サブというとか ね、ファインダーとかってそんなに載ってんのかな、ターゲットに。彼女はセンター試験の過去問で評論バツ1というね偉業を成し遂げたわけですよ。いやもう離婚バツ分かる。できてるのにディスれないだろ。
じゃあこれ早稲田合格レベルですっていうのはあるんですか、そもそもセンター試験7割で。センター試験7割っていうのは国語に関しては決して悪い点ではないんですよ。関西に健診館っていう塾があるんですけど、そこがこう毎年出してる東大や京大、うん、そして医学部に行った人たちのセンター試験の得点率データっていうのを一人ずつ全部データブック化してたのよ。おー、なるほど。で、僕それをね数年間見してもらったんだけど、科目別で見るとね、確かにね最終的にセンター試験の得点で9割ぐらいを叩き出すような人たちって全科目まんべんなく9割ぐらいを取っているわけじゃないんですよね。国語とか社会みたいな文系科目に関しては8割下回る。国語だったら150台とか、うん、なんなら140台出す人なんかも全然珍しくなくて、っていうことで考えると、まあ早稲田合格レベルが7割とかはまあちょっとね歪んだ情報にはなっちゃうけど、うん、でも決してセンター試験の国語の得点率が7割っていうのは決して悪い話ではないというか、うんうん、そうですね、悪くないですよ、全然。ただその7割っていうのは古文も入れて7割、現代文7割で早稲田いけんのか、はい、うん、どっちなんだい。いや、それいけないいけないって。いや、だからいけるわけないでしょう。あのね、じゃあもう言うよ、小倉優子さんのことは応援してるよ、はいはい、してるけど、はい、断言するから、いや無理でしょう、この調子だと。そんな、俺はもう信じてます、ゆうこりん。おいおいって平さんが無理無理っつってましたからね。僕はそうは思いませんので、これから頑張ってくれることを本当に信じています。いやいやいや、ちょっと待ってよ、俺そっち側に行きたいわじゃあありがとうございました。どういう風に編集されて平さんが悪者になってるか分かりませんが、応援してるって言ってたとこ全部カットしますんで、はい悪意のある編集により。ありがとうございました、こんな遅くにね、はい、と夜中に、はい、お疲れ様です。そういった感じですね。じゃあちょっとね単語見ていきましょうか、出てた単語ね。いやでも本当に頑張って勉強してるんで、うん、ちょっとやっぱ大文字小文字が気になるな。まあ覚えて覚えてないの知る人とかも結構ついてる。暗記するときに語呂合わせしてっていうのやってましたよね。語呂合わせはねいいんだけど危険だなと思いました。その語呂合わせノートもね写ってたんですよ、どういう風に語呂合わせしてるって。アーンがねヤーンって書いてあったんだよね。だからあーこれ発音わかんないで覚えちゃうパターンだなと思って。別にリスニングの試験があるわけではないんですけど、でもねいずれせっかく英語やったんだからね発音は覚えたいよね。プロファウンドが面白い。プロが見つけたことは深い。ファンダメンタル、不安だ。根本的なメンタル鍛えないとってやってるんだ。安定したステイブルって書いてある。頑張れ。こういうの見ると応援したくなるな。エスタブリッシュメント、イステーブルあるし、会社を設立しよう。おお、なるほど、エスタブリッシュメント。ちょっとまあ、準1級レベルの単語っていうのは、ちょっとどうかなと思いますけどね。多少あります、あるけど。ディサポイントも面白いな。ディスコでアポインするなんて失望させるわ。ディスコでアポインってなんだ。ロシアがウクライナをサブデューするって書いてある。ああ、そうやって覚えたのね。オービオスのやつ、オーブースって書いてある。サーチ、さあ調査しよう。いや、めっちゃ面白いじゃん。バイタルの覚え方、アミドバイタルって書いてある。超面白いじゃん。すごい頑張ってほしいな、これ。リムーブのやつもリムーバーって書いてある。やっぱ化粧とか、そういうので覚えてるんだな。さあポーズ、さあポーズすると仮定しようとか言ってる。プロフェッション、仕事、プロロング、カンパニー、サーチとか、コネクト、Decline とか簡単なのもあります。Obey, Disobey, Disobey もあるだ。Disappoint, Distrust, Combine, Comfort. Support, Support, Supply, Success, Remove, Subway. そう、なんで大文字と小文字なんだ。Sustainable, Fund, Found, Foundation, Profound, Fundamental. あ、似てるのを並べてんだ。だから Find, Finder とか。はい、わかった。わざと似ている単語を並べてんだ。それで紛らわしくしてるってことか。Link, Instance, Positive, Negative, Complex. あ、汎用になってますね。Current, Mentalスペシフィック、シグニフィカント、エッセンシャル、似てる単語だね、シグニフィカントとエッセンシャルとか、オフィシャル、ファイナンシャル、アカデミック、アウェア、ワース、ポテンシャル、アクティブ、アーン、あ、これね、さっき言ったアーンね、ディターミン、トリート、プローブ、アプライ、メンション、コミュニケート、コンテイン、コントラクトね、リガード、リスペクト、ステーブル、スタビリティ、また大文字になった、スター、スターは簡単じゃない、スティーム。establishment, exports, imports, oppose, あ、ポーズ系ね。desire, propose, またポーズだ。compose, composition, feed, inject, opportunity, task, task は簡単だ。industry, medium, economy, policy, account, trade, model, figure, sell, image, emotion, stress, argue, claim, express, draw, waste, advance, spread,prepare, gain, achieve, fulfillment. イギリススペルじゃないこれ。アメリカはフィル2つでしょ、L が。supply, surround. そう、surround のとこでしょ。囲む英検準1級レベルですって言ってたの。準1級レベルじゃないでしょ、これ、surround は。perform, access, item, incident, economy, policy, account, trade,
あれ ?model, figure, cell, image, motion. これなかった同じ単語。見た気がするんだけど。同じじゃん、この列とこの列。なんで同じ列をまた出してきた ?emotion, stress, decade, range, character, common, common. なんで common が2回ある ?conform, contract.Consent, analysis, exchange, profit, candidate, ah, candidate, ね. Damage, impact, method, resource, region, medicine, detail, feature, function, vital, maintain, survey, vitality, vital と vitality やな。Manage, evidence, vivid, survive, obvious, construct, subdue がやっぱりある。Substitute のとこ隠れてんのやっぱり。Method, resource, region, medicine, detail, feature, function. あ、またあったぞ、feature, function。200語で埋めなかったんだけど、なんで同じ単語の列が出ちゃってんだろう。うん、ということで、まあ、このレベルか。ぜひぜひ頑張ってください。はい、応援しておりますので、はい、ご視聴ありがとうございました。 Thank you for watching。